まず、授業は今回英語なんですけれども、私は英語科ではないんです。ただ、英語主任になったということで、英語部会に入ることになり、たまたま文教研が当たりまして、公開授業をしたその単元となります。1から 4年生の英語に関しては、担任が行うことも多いので、参考にしていただけたらと思います。内容は、Let's Try 1の、What's This という後半の単元になります。展開1では、まずこの単元は最終的に自分でクイズを出す、みんなで答えるということが出口だという活動を知らせるために、こちらからいろんなタイプのクイズを出しました。もうその時点で、ロイロを使ってクイズ作るよということも伝えたかったので、ここにあるようなクイズを作ってみました。ズームするクイズだったり、断面をから何かを当てるクイズというのをやりました。展開に行く前に、実際の授業では単語を学習したり、ヒントちょうだいっていう言い方を練習したり、いろいろあるんですけれども、その後にようやくじゃあ作ろうかというところで、この展開に入ります。この単元で扱う素材には、野菜、果物、動物、それから食べ物などがあるんですけれども、その中からどれを選び、またどの宿題方法が合うのかということを作りながら考えていく必要がありました。で、その時にこのロイドがとても使えるなと思ったので活用しました。子どもたちが多く作ったのは、この穴あきクイズと、それからシルエットクイズです。穴あきクイズは、イラストの上にカバーをかぶせて、穴をこう消しゴムで消して開けます。シルエットクイズは、画像を2枚出して、1枚は黒く塗りつぶす。もう1枚は正解はこれです。というふうに2枚目にして見せる。というふうに行いました。で、このイラストなんですが、実際は教科書の巻末にある小さなカードです。デジタル教科書の中にデータがありましたので、それを取り込みまして、1枚ずつトリミングしたものを資料箱に整理するようにしました。その作業がなかなか大変だったんですけれども、整理しておくことで子どもたちは自由に使えるようになるので、手間かけただけの、子どもたちの利点はあったなと思っています。展開3では、まずクイズを出してみようなんですが、グループの仲間に出してみました。そうすると、もう見た瞬間に答えが分かってしまったり、どれだけ見ても逆に答えが分からなかったりすると、楽しくないので、そこの交流から出てきた課題部分を直していくという活動を入れました。またシルエットにしたんだけど、シルエットだともう一目瞭然だから、じゃあカード、穴あきにしてみようかなと。穴あきもこの場所だとあまりにもわからないから、もうちょっと違うところにしてみようかなとか、そういう試行錯誤がここで生まれました。展開4ではクイズ大会をしました。この授業は、文教研で公開した本誌になります。子どもたちのタブレットの画像をデジタル黒板に投影して、クラス全員へ出題しました。そうすることで、全員が見ることができるので、とてもやりやすかったです。今回、ロイロ、T ではロイロのになるんですけれども、ICT を活用することの良さということでまとめました。先生側の利点としては、まずイラストの拡大コピーの手間がかかりません。先ほどもお話ししましたが、元は小さな手持ちのカードです。これを全体に見せようと思うと、B4 もしくは A3 などに拡大する必要があるんですが、小さいものを拡大すると画素は落ちるし、データから拡大してだと、それはそれですごく手間がかかります。なので、この手間が一気に解消されました。それから、誰がどれを何枚使うかという調査を紙ベースだとしなければいけないんですけれども、この調査も必要です。この調査をしないでやると、今度多めに作ることになるんですが、そうすると使わなかったものが無駄になってしまうので、紙の無駄を減らせるという利点もありました。また、指導側の利点としては、画素の落ちていない綺麗なイラストを使えること、それから失敗してもやり直しがしやすいということ、特に穴あきクイズの場合、穴の場所や大きさを変えるとすると、実際に画用紙などで行うと、一度開けてしまった穴は戻らないですし、大きく開けてしまったものを縮めることもできないし、
そうするとやはり髪の無駄になっていくということなので、この点についてもとても良かったです。それから、好きな素材を好きなだけ使える。早くできる子はどんどん作れるし、ゆっくり作る子は丁寧に取り組むというふうに、子どもたちのペースに合わせることができました。あとはプロジェクターで拡大投影ができることで、B4A3 などに拡大したとしても、やはり穴あきクイズだと小さな穴を見せることになり、教室の後ろの方にいる子どもにはわからないということがあるので、全員が確認することができるという点で、プロジェクターの拡大というのも利点です。で、これらのクイズは、パワーポイントを使ってでもおそらく可能だとは思うんですけれども、この直感的な操作という点で、いろいろノートを使うととても簡単でした。しかも、小学校3年生だったので、とても、これを作る以前にもかなり取り組ませてはいたんですけれども、いろんな授業で。その上でのだったので、多く、説明をしなくても子どもたちはすぐにすんなりと取り組みに入ることができました。以上で私の取り組みの紹介を終わります。ありがとうございました。